どうもー、こんにちは。極真空手歴20年以上の青くと言います。本日もそこから得られた知識や経験を皆様にお話ししていきたいと考えております。日大の花、山崎輝友。現在では現役時代に呼ばれていたその異名を知る者は少なくなっていますが、その強さは広く響き渡り、もはや伝説的なものと言っても過言ではないでしょう。そんな彼の歴史について、そしてそのまさに空手家として使いこなす五種の構えから展開される受け剣の妙技について、私はこれまで当チャンネルでお話しさせていただきました。そして今回はその攻防の攻の方にスポットライトを当て、グラップラーバキの主人公、ハンマーバキのハイキックのモデルになったとも言われる、そのあまりにも鮮やかにしてあまりにも強烈な蹴りを取り上げさせていただきたいと思います。空手、そして極真にあまたある蹴りの数々。しかしその中で山崎輝友が用いたものは基本的には主に2つだけだったように思われます。前蹴り、そして回し蹴り。横蹴り、後ろ蹴り、後ろ回し蹴り、かかと落とし、内回し蹴り、胴回し回転蹴り、かけ蹴り、下段かかと蹴り、バレリーキックなど、もちろんその時点で開発されていなかったもの、発見されていなかったものなどもあり、全てを挙げるのは無粋とも言えますが、しかしそのような様々な蹴り技がある中で、山崎輝友は前蹴り、回し蹴り、それを中心の武器として扱い、補助的膝蹴りを用いるという戦い方を実践していました。特にその回し蹴りに関しては、本人の紆余曲折の末にできたというエピソードが残されています。山崎輝友は大山松達の技は力の中にありという言葉に従い、バーベルによる体力作りを行い、ベンチプレスも最高140キロまで上げられるようになったものの、どうしても体重を増やすことができず、現役時代の体重は62キロだったといいます。そんな中、外人門下生や米軍のキャンプ様の同乗生には身長2メートル近く、体重が90キロ以上の体が大きいものが多いため、彼らに体力負けしない技と組み手を考えた場合、自ら攻撃を仕掛けていき、その際にバランスを崩してしまうと飛ばされてしまう。だからこそ自分よりかなり上回る体格の相手には待ち剣に徹することを開眼し、さらには大山松達の足は手の3倍の破壊力を持っている。足が手の動きと同じように使えたらこの世界でも一流になれるという言葉に従い、無我夢中で蹴りの練習を行い、蹴った時の重心が常に体の中心になければならないと悟ります。その結果、山崎輝友は空蹴りの他にサンドバッグの蹴り込み、さらには自主トレーニングでは鉄下駄を使用して、東京日暮里の4畳半のアパートの部屋、4キロの鉄下駄を足に巻き、裸電球から垂れるスイッチの紐、もしくは天井から紐で吊るした五円玉、それに向かって足を思いっきり振り上げ、素早く引き、住人に迷惑をかけないように、さらには蹴り出しの引きを大切にするために全く音を立てず足を下ろすという、その動作をひたすらやり続けたといいます。それに加えて外で歩く時にも鉄下駄を履き、音を立てないように歩くことで下半身の様々な筋肉を鍛えたといいます。実際の道場稽古では後輩との組み手の際、両手を縛り蹴るだけで戦ってみる、まさにありとあらゆる試行錯誤を経て、他の者の見学も熱心に行い、怪我も重ね、その末に無心の境地に至り、山崎輝友にしか繰り出せ至ることができない蹴りを得得したといいます。その回し蹴り能力は凄まじかったと言われ、一度狙ったら外すことはなく、蹴り足が相手の首に絡みつき、その体は一瞬宙に浮き、空中で水平になってから床に
叩きつけられたとさえ言われています。その回し蹴りの破壊力について、一つは山崎輝友時代がそれほど体が柔らかくなく、それを逆手に取り相手の上段に蹴りを届かせるために体全体の瞬発力を持ち、軸足の親指を軸に軸足の親指一本で立ち、かかとを相手の方にまで向かせ、両足のバネを思いっきり生かし、床板を跳ねるように蹴り込むことによる驚異のインパクトがあるとされ、一説にはその天性の才能、ムエタイの蹴りと空手の蹴りの融合があったのではないかとされています。さらには山崎輝友本人は、蹴りの強さは上体の強さに比例するとし、腕力、握力が強い者が強い蹴りを出すとし、拳の握り、手の振り、リズム、バランス、上体、顎、軸足、中心線の位置、膝を上げる時の角度、高さ、その際の反対の手による防御、それを当てるための左前蹴りのフェイントをはじめとした様々なコンビネーションなど、並々ならぬこだわりを持ち語っていたといいます。そしてさらにはその破壊力を根底から支えていたものが、そのあまりにも過大と言われる骨、スレと言えるでしょう。その姿勢はあまりにも硬く、まさに鉄の手足そのもので、防御を許さないという事実はあまりにも有名な話。それはもちろん鍛え抜いたということは当然なのですが、天性のものがあることは議論の余地がないと言えるでしょう。現在残されている有志である第5回全日本空手道選手権大会でのその実践で、第5回全日本空手道選手権大会における2回戦のチャラカンポとの戦い、本場ムエタイの元バンタム級チャンピオンにして、国際式ボクシングでも東洋バンタム級1位までランクインされた、まさしく本物中の本物。それを相手に天地の構えで待ち構え、軽い左右の回し蹴りで牽制し、やはりこの辺はキックボクシングで培ったテクニックと言えるでしょうか。抑えるような前蹴りで引きつけてからの強烈な膝蹴り2連発、そこからしっかりと天地の構えに構え直して、一瞬で左足を引き、左を伸ばし、反動をつけての全身を思いっきり使って叩きつけての上段回し蹴り一戦、さらにはそのあまりに強烈な反動を利用しての全く威力が衰えぬ2連打、それが側頭部、後頭部を捉えてチャラカンポはたまらずダウン。まさにその理論通りの多少手心が加えられているようにも見受けられる、その一撃一撃でした。さらに準々決勝の松友戦では、相手の下段回し蹴りを受けての切り返しがさえ渡り、右の下段回し蹴りから左上段回し蹴りという対角線上の攻撃、それがまさに流れるように繰り出され、さらには左の回し蹴りで崩してからの右の正拳突きを効かせて完璧に身につけたその妙技、それを見せつけることとなりました。準決勝の佐藤俊和戦では、右の下段をその硬いスレで受けて、一瞬相手をひるませてから間髪入れず放たれた右の上段回し蹴りが顔面を吸収、さらには全くモーションなく放たれる左の回し蹴りの連打、左右で放たれるコンビネーション、それにより全く寄せ付けずに最後はすねを痛めつけての完勝。決勝では序盤から積極的に前に出て、右ローキックから左ミドルの連打、さらに前蹴りを腹にぶち込みました。この時点で山崎輝友は引退し勤め人となっており、十分な稽古をなされていないというのですから、その全盛期の蹴りはどれほどのものであったのか想像するのも恐ろしいと言えるでしょう。そしてその前蹴りは通常の指を返して現れる肉の厚い腹、中足で蹴るのではなく、抜き手打ちで手指を鍛えるように足指を鍛えていたといい、親指と人差し指で押さえるような形でつま先で繰り出されており、それはつま先まで神経がいっていないと強い蹴りにはならない。本当に強い蹴りを出そうと思ったら、
つま先に力を入れるトレーニングをやる必要があるということで、中学生の時に40キロや50キロもある桃やブドウが入った箱を背負って山道を降りる際、滑らないように自然とつま先立ちで歩くようになり、鍛えられ、さらにはつま先立ちで電車に乗ったりしてそれを研ぎ澄ましたといいます。その威力の凄まじさは映画最強最後の空手の中で組手の指導をする際に構え、そこから全くモーションなく無駄なく放たれたつま先による一撃、それにより来ることが分かっていた同情生すらを驚かせる、そこにより垣間見ることができます。さらには同じく全くノーモーションで完全に腰を入れて放たれた回し蹴りも恐怖であり驚異の一撃、そしてその後その蹴りの正確性を見せつけるかのようにタバコ3本を前蹴り、左右の回し蹴りで弾き飛ばし、飛び後ろ回し蹴りで頭の上のリングを木っ端みじんに砕いています。さらにはその世界において最大級の衝撃を与えたというキック界での活躍では、わずか2ヶ月の準備期間、空手のみの練習で挑んだという衝撃のデビュー戦、2ラウンド45秒での KO から迎えた2戦目、沢村忠の30連勝をストップしたルンピニースタジアムのランカー、関南パイ孫東を左右の前蹴りを溝落ちにぶち込むことによって息を詰ませ、戦意を失わせての勝利を掴んだとされ、その際山崎輝友は大臣に前蹴りを利かすと挑んだとされ、その時の模様は新聞にリングで爆発、牛殺し直伝 KO 拳法前バネの構え、蹴りで勝負、大山理論の先兵と称えられました。さらにはその回し蹴りの破壊力は国民的スターとなっていた沢村忠から16度のダウンを奪って4ラウンド KO の初黒星をつけたというサマンソー・アディソンとの戦いにおいて、ラッシュを仕掛けられながらも前バネの構えで動かす、微動だにせず、そしてわずか1ラウンド2分6秒放たれた一発の左の回し蹴りで本人曰く一番綺麗に倒し切って落としてしまったといいます。その切れ味はあまりに凄まじく、そのままストーンと倒れた後すぐに立ち上がってファイティングポーズをとってサマーはにやりと笑ったといいますが、その後すぐに顔色が変わりそのまま崩れ落ちてしまったといいます。ご存知の方も多いと思いますが、ムエタイのその恐ろしさは圧倒的なまでの間合い、防御テクニックにあり、ほとんどその戦いにおいて KO は多くなる、そのほとんどは肘打ちによるものであり、回し蹴りがクリーンヒットして倒れるということはほぼ見られることはありません。まさしく究極の理論によって編み出されたその蹴りにより歴史的な伝説を作り出した男、日大の花、鬼より怖い山崎輝友。私はこれからも歴史上の伝説的な空手家のその真髄、本質、それを解明し皆様に紹介していきたいと思います。ですのでぜひ高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。本日もご視聴いただき誠にありがとうございます。